恋の儚さを知るほどに、夜風は心を冷やすから、互いを温め合うように、小さく寄り添って、どんなに愛を囁いても、目を閉じたら届かぬ夜の旅、どこかで朝を見失ってはぐれてしまいそうで、お願いもう一度、お休みの口づけを、重なる思いを確かめ、二人夢の中へ、僕らはそのぬくもりだけで一つになるのだから、皆さん、こんにちは。お元気ですか？南里優香です。ぬくもり聞いてくれてどうもありがとうございます。また元気にお会いしましょうね。